東京都中野区でタトゥーショップを22年間やっています。入住市の中野次郎と申します。よろしくお願いします。彫師になった経緯は、周りの友達が僕より先に20代初めからもう始めていて、かっこいいなっていうのが単純な動機ですね。キャリアの最初は私タトゥーから始めたんですけれども、そのいろんなスタイルの彫師さんとかと知り合いになって交流を深めていくうちに、やはりその伝統姿勢の彫師さんと、知り合いになりまして、だんだんその付き合いとかの中から自分に個性っていうんですかね、なんかやっぱりそのジャストマッチするのはそういう伝統和彫り、伝統姿勢の方の立ち振る舞いだったんじゃないかなっていうところから、どんどんそういう風に傾倒していったような気がします。単純にかっこいいですよね。銭湯なんか行ってみてもそうだし、お祭り、やっぱりなんかその我々のその体型にジャストフィットしてるっていうか、その雰囲気的なものも含めて、やっぱりかっこいいですよね。変化したっていうよりかは、その史実と伝統姿勢っていうのはそういう骨組みがちゃんとありますから、そういうものを意識することによって史実等に対してちょっとはちゃんとなってきたんじゃないかなって思いますね。で、そういう部分っていうのが実はその綺麗に彫るとかそういうのと同じぐらい大事な部分なんじゃないかなっていう私は思いますから、歴史的背景、その骨組み、枠組み、題材、背景なんかを知るっていうことは大事なことなんじゃないかなと思いますね。タトゥーの歴史っていうもの自体が、私は今私自身がそれを研究中っていうか、研究対象としていろいろ資料を調べながら掘り下げてる最中ではあるんですけれども、この江戸後期に盛り上がってきたこの今伝統姿勢って言われてるものですよね。この伝統姿勢って言われてるものが盛り上がり、明治大正昭和と続き、現代でも我々はこれを求めていると。で、その明治で日本人っていうのは生活様式が変わったんですね。で、これ原点としてはやっぱり日本の伝統姿勢っていうのであれば、これはやはり江戸風俗であるべきなんですよ。で、江戸風俗であったものが現代にまでこう長きにわたってつながってしまったっていうか、いつの時代もこれを求める人たちが、一定数はやっぱりどの時代もいるわけで、それがまたいろんな、要因、例えば現代におけるこういう裁判だとか、こういうものにね、揺り動かされながらも、やはりみんなこれは求めて、我々はやっぱりそういうのをやってきたと。その中でその伝統というものであれば、やはり江戸風俗って先ほど言った通りですね。これはやはり江戸の風俗であって、例えばその彫り物としての型がなぜ五分なのか七分なのか、これはやはりその当時の衣装ですよね。衣にからちょっと出るぐらいがおしゃれだったって聞いてますけれども、そういうのにやはり起因してるわけで、だけどやっぱり明治以降になって我々の生活様式とかこの居住スペース、服装とかこういう食べ物、そういうものが全部変わった時に、でこの五分っていうのがこのタトゥーT シャツでこう出ちゃうと、これは別にここが変わったわけじゃないですよね。生活の様式が変わった、僕たちの文化が。あまりそれをまた現代の日本人が意識してない中で、とても日本人っていうのはすごい弱くなってると私から見て思うわけで、で入住彫り物っていうのは強さだったり威勢の良さの象徴だったわけですよ。
当時はやっぱりその火消しの人たちだったりとか、これはもう入ってないと一人前にも扱ってもらえないっていうぐらい当たり前の風俗だったと。でいろんなその価値観すらも現代では変わって、この入れ墨彫り物っていうものがね、ちょっと嫌なものとか悪いものっていうふうに見られるとか、そういうのも意外とその文化というかやってること自体は何も変わってないわけなんですよ。でどこが変わったのかって、で変わった上で現代何が弱くなってって何がどう変わったのかっていうのを突き詰めた時に、やはりその江戸時代の風俗っていうのは何はともあれ我々を元気にしてくれますわね。でこれはやっぱりこの当時においても、世界でやっぱりこの装飾とか、儀式的な形でこれを施すっていうことはあっても、この遊興とかシャレとか遊びのレベルでこれをこんだけのスケールのでかいことをやってた民族っていうのは多分いないんじゃないかなっていう部分ですよね。やっぱりこれがその当時から続くこの国の文化、でこの国の文化っていうのはこれは私の考えですけど、正直今の現代の日本の文化じゃないんですよ。これも江戸の風俗ですから。でそういうものを追求していってね、中で人々がどう強くなるのかとか、どう自信がつくのかとか、なんでこれを求めるのかっていうことを、交渉のことは私にも分かりませんよ。私もまだ道の途中ですから。だけどなんかそういう部分ともすると、これは無駄なものでいらないものなんですよ。だけど世の中そういうものがたくさんあって、そういうものに救われたり助けられたり、する人ってやっぱり大勢いるわけで、そういう風俗の一端として現代でもこれを紡いでやっていく我々はその当時の風俗の中の何を肝として受け継ぐべきなのか、でそれを考えた時に、やはりその当たり前にその骨組みだったり骨格、その構成とかそれはもう作画のその額っていういわゆるバックグラウンド的なもんだったり、そのまま本体の、モチーフですよね。こういうものを描き切る画力とか、それを描くっていうことはものを知らなければやっぱり描けないわけですよ。で現代ではこうやってやっぱりまた服装とか変わっちゃったわけだからでそれはまた追求して、今度はそれを昔は当たり前に見慣れてた風景がものっていうのが今それなりに勉強しないとわからないっていう時代と文明の中にも私たちは今生きてるんですよ。っていうぐらい世の中世相時勢がこんだけ変わった中で、伝統姿勢って言われるものが実はその価値観によって悪いものとは言われてますが、価値観の違うよその国なんか行くとこれはものすごい芸術だっていうふうにやはり認められるわけで、そういういろんな雑多なファジーな感覚っていう価値観も含めてですけど、その中がもうこれほど日本人らしいもののなんか凝縮ってないんじゃないかなって私やっぱり思うわけで、でちょっとでもやっぱりこれ DNA ですからまたやる人っていうのはうずくうずかないっていうのはでやる人に関してはやはりそれはいいものをやってもらいたいですがで今勤めてそれをやり手になろうと思ってやってる若い方っていうのはものすごく今増えてる状態なんですよ。やっぱり増えてるからこそ、よりハイクオリティに、よりもっとものを知ってる、もっとそれが表現できるっていう突き詰め方っていうのが正直タトゥーはもうよくわかんないです僕は今けど、こういう古いものを知ってそれを転じて新しいものに転じていく人もいれば、もっとその伝統を掘り下げて深いものにしていく人もいると。それはいろんなベクトルがあってもいいと思うんですよ。だけど例えばもう本当に人間一人がこれ職人技でもってガーッとこう突き詰めてやったところで、本当に一人の一生ごときで立ち向かえないぐらいの、深さと深みと蓄積量がやっぱりこの国の文化にはあるんですね。でそれはやっぱりその勉強っていうと面白くないんだけど、本当にただ好きで吸収してやってるだけですから私なんていうのは。で他の先生たちも多分そうだと思いますよ。みんなこれ好きじゃなきゃやってられませんからね。だから今目指してる若い方なんかもとにかくもうそれに浸っちゃうこと、
もういろんな、知識だってね、最初はもう全部ね、点なんですよ、ちっちゃい。で、入れ墨彫るものだったら入れ墨彫るものばっかりでもなく、ね、古いもの、古い風俗、他の文化、伝統芸能とかいろんなもんとかに興味持って見ていくと、やっぱある時期からね、面白いんですね、これやっぱりすごい。娯楽としても。俺たちはこういう文化のね、末裔として今現代人、ね、現時点で現代に生きてんだなって思うのが、面白いですよ。笑いにしたって頭使うしね、ちゃんと。で、落語家だって結局枕でオチの説明しないともうそのオチそのもののワードが通じないとか、そういう時代になっちゃってる中で、やっぱりどれだけ達観してね、それを追求していく、でそれを追求できる素質下地がある、日本で生まれたんならね、他の海外の方の目指してる人はすぐ申し訳ないんだけど、ものすごい魅力のある世界ですね。で日本の文化っていうのは、昔は当たり前にあった娯楽、風俗、伝統っていうのが、今はそれぞれがもうね、スペシャルな文化になっちゃったわけ。独自のね。で、入れ墨を追求するのに、江戸の風俗をね、追求するのに、入れ墨のことだけやってても、やっぱ分かんないわけですよ。いろんな知識が、それはもう俺たち生活様式が明治で変わっちゃって、今はもうこの江戸時代っていう俺らが想像するにファンタジーワールドみたいなね、この昔あったと言われるここにあったと言われる国と、でまるで物が違いますから、でそれをなんか枠組みとしてなんかこう追い求めようとするといろんなものを見るしかないんですよ。入れ墨1個の、例えば帯1個書く、その帯に書いてある柄の由来を知る、なんでそうなのか。昔の人はその帯の柄見たら、はい、道成寺。で、書いてある柄は、蛇腹ですね。当たり前の知識が当たり前じゃなくなった時に、スペシャリストとしてそれをやる、他にもやってる人たちがいる中で、いかに差をつけるかっていうのは、もう健全にきちっと、まず型なら型なりに、当たり前の型をまず知っておくっていうのが最低限、職人としてアーティストとしては務めじゃないかな。で、私まだ型作ってる途中ですからね、考えがそうと言えませんけど、型もないのに型破りを守られても、これはもう困りますよね。で、そういう意味で、その型っていうものはまず何だっていうことを知るのに、江戸だったら彫り物が彫り物の話ばっかりではなく、落語、浄瑠璃、何でもいいんですよ、本当に。当時の読み物っていう小説みたいな、やつ読んでみる。今はそんなのをね、バーッと写せばね、日本語にしてくれる、現代文にしてくれるアプリとかもありますからね。面白いです、本当に。で、いろんな端々のその文化からかいつまんだ知識っていうのは全部点なんですよ。で、その点っていうのが、ある日、ひょんなことから線でつながるわけですね。落語のあのお話と織物のこのお話のあの部分がリンクしちゃったわって、ここで一本線ができます。で、この線がまたいろんな点の知識を使うといろんなところでつながってくるから、ある意味ここがまたにダブルでつながると、今度これが面になるんです。やっとそれで帯を書くための知識としての一個の面がやっと見えたと。で、今度はこの面を点と集めるのと同じように集めながら紡ぎながら深みを持ってずっと調べていって楽しんでいくと、面は今度ね、多面になるんですよ。これでやっと一個の四角い枠。これが何面体になるかっていうのが広さと、知識の量と、そういうものなんじゃないかなって。で、それを一番やっぱり感覚的にはまり込めるのはなぜですかって言ったら、やはり僕たちはそこの国の末裔だからであって、そこに手を抜いたら伝統とは言えませんし、他の伝統芸能の職人
さんたちはみんなそこを破ることなくきちっと守ってる以上、ね、独学だからとかっていうのはまたそれも言い訳にはならず、だったらなおさらとかっていう気分で掘り下げていくには十分やりがいのある世界だ